映像制作の扉、マッチカットで伝える、動きと形を合わせてつなぐ表現。皆さん、ここは映像ミュージアムです。今回の映像豆知識のテーマは編集です。映像のカットのつなぎ方について学んでみましょう。現代の映画は一つの場面をいくつかのカットに割って撮影し、つなげる方法が一般的です。その際にアクションつなぎといわれる方法がよく使われます。まずアクションつなぎの一例から見てみましょう。このように被写体の動きに合わせ、いくつかのカットに割って表現するのがアクションつなぎです。ここでのポイントは、カットが変わっても被写体の動きが連続していることです。アクションつなぎの効果は、アップからルーズにつなぐなど、さまざまな画面サイズを無理なくつなげられることです。これによって、場面の中で視聴者に対して強調したい部分を自然に見せることができます。では次に、被写体の動きが連続しているつなぎ方の例をもう一つ見てみましょう。動きは連続していますが、椅子に座る瞬間で場所が変わります。これが今回のテーマであるマッチカットという方法です。場所が変わってもカットがつながっていることがわかりますよね。では回転椅子の動きに合わせてつなげてみると、いかがですか？マッチカットとは、本来連続しないカットを似ている被写体や共通の動きでつなぐ方法です。それでは最後に、場所が変わるだけではなく、時間も変わるマッチカットをご紹介いたします。同一人物の少年時代と青年時代の映像を用いたマッチカットです。いかがでしたか？マッチカットは2つのカットの間を人の記憶や連想を利用してつなぐ技術です。それを使えば、場所や時間を超えて展開する物語を作ったり、作品が訴えたいテーマを象徴的に伝えることができるのです。映画は時間の芸術とも言われます。マッチカットは映画ならではの表現を可能にする方法なのです。編集の面白さが少しお分かりいただけましたでしょうか。